仙台ちゃん、二人だけの野戦を楽しもうね。まあそう焦んないでよ、夜は長いよ。そんな体力持つかな。おじさん頑張っちゃうぞ。はい、というね、茶番は置いておいて、艦隊コレクションパート6、セクハラ実況プレイを始めていきたいと思います。はい、それでは今回の構成ドン。はい、結構レベリング頑張りました。仙台会22、加賀会32、順位を会30、武装会30、山城会21、費用会25。いやー頑張ったな。これで2の4攻略を目指したいと思います。いやね、コメント見る限りじゃ2の4は鬼門で、下手すれば攻略に数ヶ月かかるんじゃないかと言われていますが、一発攻略目指して頑張りたいと思います。それじゃあ行きましょう。補給してたかな、その前に。あ、してたね、大丈夫。野戦、そうだね、野戦だね。僕と仙台の野戦だね。よーし、じゃあ行きますか。2の4、どんなとこなんかな。いや、ほんとコメントで散々2の4について抱えてたからな。地獄だとか、こっからが本番、それまでチュートリアルみたいな。2の4から本番。絶対野戦してよね、約束よ。さあ、新マップ、沖ノ島海域。この辺は単純にでいきましょう。さあ、進化した仙台ちゃんの力見せてやれ。 HP ね、ちょっと減ってるけど、まあ大丈夫でしょう。さあ、カカちゃんちの先制攻撃だべ。ドーンと、おー、いいですね。下3匹やりました。大丈夫、放線よ。これはレベル上げすぎたかな。突撃よ、余裕だな。さあ飛び立て。みんな優秀な子たち。あ、余裕だとか言ったらまた満身だって言われるんだろうな。それでも俺は満身をやめない。良い作戦式でした。うわ、なんじゃこれ。また一緒に出撃したいものです。経験値めっちゃ多いし、今まで2の1とか2の2を回してたんですけど、あー、ここでレベリングしてたらよかった。こっちの方が効率いい。たださ、そのやっぱ空母と戦艦が多いから、その防機サイトと燃料の消費が2000キルと結構焦るよね。これボスいけるかな。今チラッと見えたけど、 U ターンコースがあったぞ。 U ターンコースが、うわー、戦艦いる。戦艦落ちてくれんかな。そううまい話はないか。大丈夫、いや、いいぞいいぞ。主砲、よく狙って。このクリティカルってやっぱ装甲無視とかなんかな。2、仙台ちゃんもうちょっとフルパワーでお願いします。ドーン、あー当たらないな。ドーン、当たった。ドーン、当たった。仙道34、うわ、勝破してる。早いな、ここで勝破か。まあでも中破しない限りはどんどん行きたいと思います。どれぐらい経験値もらえるかな。良い作戦式。うわー、やっぱ美味しい。また一緒に出撃したいものです。これもしボスクリアできんかったら、ここでレベリングして次回に生かそう。さあ、新しいマップでのまた新しいカムスが手に入るか。ハグロです。妙高型従順洋艦姉妹の末っ子です。よく知ってる顔だった。あのごめんなさい。でもこれはこれで嬉しいよね。仙台ちゃんの
合成に合成素材になってもらおう。おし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 、いいよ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 。あれ、今までの俺の羅針盤運とは違うよ今回。蓬莱激戦、これチューハしても行こっかな、チューハしても行こっかな。ここは譲れません。勝てよ、ここ勝って。うわー、まずまずといったとこか。いや、放散よ。おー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 、仙台仙台、やっぱこん中だと仙台ちゃんが一番火力ないな。当てろ当てろよ当てろよ、おい当てろよ、ここ当てんと。うわぁ、よしよし、避けてる避けてる避けてるけど、相手も避けてる。お互いお互い回避し合いすぎでしょ。もうちょっとドンパチし合おうぜ。いいですね、順調順調。問題はおっしょおっしょおし、経験値おいしいからレベルもサクサク上がりますな。何が来る？おお。あんたが司令官ね。せいぜい頑張りなさい。俺の嫁2号じゃないか、村雲ちゃん。僕が最初に選んだパートナーです。知らない方はパート1参照でございます。ここだよ、俺の羅針盤運が。ここで決まる。羅針盤運がここで。ほー、羅針盤運、俺の羅針盤運は。なんでやねん。ええとこまで行ったのに。バカ野郎。せっかくだからボス。うわー、向こう空母いる。俺空母苦手なんだよね、めっちゃ火力高いからさ。ほらね、こうなるんだよ。山城、大丈夫？放散よ。あんまりさ、放散用意して。雑魚敵の空母と戦いたくないよね。こっちが痛手よって、ここで全力で叩くのさ。もう修理、高速修理使わないといけないからね。うわー、いいとこまで行ったのにな。これ一発でボス行ってクリアした、かっこよかったのにな。なんてこった。もう俺怒ったぞ。次もうガチパで行ったろうかな。ガッチガチのガッチガチの。おお、勝てそうだな。全然ダメージ通らんな、戦艦に対して。あ、8。まあここは追撃せず。野戦するとね、やっぱ資材の消費がまた激しいからな。良い作戦式でした。こんな艦隊ならまた一緒に出撃したいものです。ここでレベリングしたら2の4もすぐクリアできそう。数ヶ月もかからないんじゃないか。今回はガチガチの構成でいきたいと思います。私の結婚パートナーの仙台ちゃんを抜いて、赤木さんを引き連れてこの構成でいきます。2回目の出撃で2の4クリア。別府、もしそうなれば知らない子ですね。かなりすごいんじゃないか。だって数週間から数ヶ月クリアに時間をかかる場合もあるって書いてあったからね、コメントに。これもし2回出撃で本当いけたら神回だな。神回目指すぞ。さあここは難なくサクッとクリアしていきましょう。ね、こんなとこでダメージ負ってる場合じゃない、負ってる場合じゃないよ。
そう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 、いいですね、いいですね。よく狙って。あーでもどっちかというと、よしよし、相手が攻撃する前に全部落としちまえ。そうだ、ノーダメ。これ見る限りじゃやっぱ私が活躍した。まだそんな2の4難しいとは感じないんだけどな。ボスが強いんかな。お、こんにちは。軽巡洋艦多いです。どうぞよろしくお願いいたしますね。新メンバー仲間入った。しかもバックの背景ゴールドですよ。あれですね、金剛姉妹と同じですね。あ、ちなみに僕金剛と霧島仲間に入ってます。あの2の2を回してたら出ました。お、真ん中、これ真ん中。あ、ちょっとよく見えんかったな、ルートが。空母いなかったらいける。空母いなかったら、空母だけどうにか頼む。よしよし、いないいない。よいよい。やっぱね、空母って強いよね、あの破壊力。これこれこれ、こっちする側だとええけど、やられる側としたらほんと空母ほど厄介なもんはないよね。さあ、ミッドウェイの敵を取るわよ。でもやっぱこうじゃんけんみたいな感じなのはあるよね。空母は戦艦に対してダメージが全然通らないんだよね。それ以外にはそれなりにこういう感じで通るんだけど、戦艦には何がいいんかな。その辺がちょっとまだ詳しく分かってないですね、じゃんけん方式が。この勝利で、さあ、うわ、経験値1000。こんないただいちゃっていいんですか。レベルバンバン上がっちゃうよ。あれ、これちょっと待ってください、ボス確定じゃないですか。もしかして中破さえしなかったらボス格じゃないですか。来た、これ頼む頼む。空母来るな、空母来るな。そして中破だけしなかったら、頼む頼む。うわー、巡洋が昇和してるんだよな。頼む。うわ、空母いるし、うわわわわわ、巡洋狙うな。いやー、やべ、ドキドキしてた。心臓に悪い。敵艦隊発見。ポックリ行きそうや。うわ、昭和。全然こっち攻撃、相手攻撃しすぎじゃないですか。あれ、よしちょっと相手の方が攻撃回数多く見える。気のせいかな、幻覚かな。ほら、こっち攻撃当たらんしさ、全然攻撃しないしさ、相手の攻撃力高いしさ、ほら全然通らないんよね。で、相手のめっちゃ通るんでしょ。うわ、ミスった。よしちゃんと当ててくれよ、頼むから。なんで、もう当てても2。なんでこんなダメージ通らんかな。やっぱじゃんけんか。うわうわうわ、怖い。もう順位を狙うな。やめろ、弱い。よし、これいけたんちゃうか。買ったんちゃう。頼む、買って。お願い。買ったか B でもいい。そんな関係あるか。勝ちゃいいんや、勝ちゃ。勝てば官軍や。これ、ボス格。これ、クリア来たんじゃないですか。ボスの強さに。よるよな。ボスどんだけ強いんだろう。初めて見るからな。こっち昭和3人してんのはきついけど、いけないかな。戦艦3、うわー、こっち空母だからな、戦艦に対してダメージソースがな、こうなるよな。うわ、やっぱきついな、ボス強いな、ボス。
うわ、全然ダメージとか当たらん。うわうわうわ、中破した。こっちのダメージ全然通らんし、避けられるし。駆逐艦ですら強いってどういうこと？うわ、大破した。そういうことか。ボス行くまでに時間かかる。弾薬とかが切れてるからダメージが通らないんだ。そういうことか。それでボスが強いんだ。だから2の4に時間がかかるって言ってたんだ。そうか、ボスまではいけるのにな。ボスか、問題はクリティカルさ、当たってくれたらいいけど、やっぱ無理よな。あー、これ無理くさいな。負けたな、完全に。攻撃が当たっても4とかだもんな。もうちょっと頑張ってほしいけど、あー、雷撃戦こっちできんもんな。これ野戦しても負けるよな。どうしよう、どうしよう。野戦しても負けるよな。あー、負けた。いいか、せっかくボスまで来れたのにな。うわー、めっちゃかっこいいとこ見せたかったのに、かっこいいとこ見せたかったのにな。2回目でボスいけたか、クリアして、うわーすごいって言われたかったな。前回のボス戦の敗因を考えた結果、みんながもしテンションマックス状態だったら勝ててたんじゃないかと思ったんで、こう見てもらったら分かる通り、全員をテンションマックス状態にしておきました。これで勝てるんじゃないかなと思います。3回目の出撃にしてボスを討伐、いくぞ。使用型航空母艦の出撃よ。これならいけるでしょう。テンションマックスだとやっぱ敵の攻撃を避けたり、クリティカル率が上がったりすると思うんですよ。なんでだいぶ楽にボスのとこまで行けて、ほぼノーダメで行けて、かつボス戦にもクリティカルが出まくって勝つ可能性を見出せると、そういう作戦でございます。さあ、私の作戦は京都出るか基地と出るか。よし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 、あ、やっぱクリティカル結構出るし、あ、避けないな。全部避けてほしかったな。ここはここくらいはやっぱな、ノーダメで行ってもらわないときつかった。まあしゃあないしゃあない、過ぎたことをぐちぐち言ってもなあ、意外といけてんだろう私。結構艦載機運用能力も高いしさ。さて、中波とか小波なしでボス戦まで行きたい。あー、下ルートか。この U ターンルートしたら困るな。これなったら何のためにほんま出撃したんやって話よね。キラキラにテンションマックスにして頑張ったのに。さて、戦艦にこっちはテンションマックスだぞ。おー、しわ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 し。山城、大丈夫？本戦よ。敵艦隊発見。全部避けてくれ。もう、うわぁ、もう、なんでよ、なんでよ、なんでそういうことするんよ。あー、もう、俺のテンションが下がったわ。あー、もう、中波だと言ったらダメだよな。いやだな、行きたいな。だって加賀しか中波なってない、ないでしょ。行きたいなぁ。行っちゃダメだよなぁ。でも、あ、どうしよう、どうしよう。
なあ、仕方ない。うまくいけてんだろう私。結構艦載機運用能力も高いしさ。今回は諦めておくか。作戦完了ですって。いけると思ったのにな。今日の出撃はこれぐらいにしておくか。そういえばみんなに今持っている乾物の状況を報告したことがないんで、今回ね初めて図鑑を見せたいと思います。まず赤城さん、これはクエストで手に入れましたね。で、加賀さんは僕は初めて手に入れた空母でございます。建造で手に入れました。で、ここ11が埋まってないんだよね。で、さっきまで19も埋まってなかったんだけど、さっきの2の4で大井さんが埋まってここに入ったってことね。11って誰なんだろうな。で、ここ金剛姉妹ですね。真ん中2人がまだちょっと出てないんですよ。まあ、今後出たらなと思いますけど、2の2回したらいいのかな。で、フソウさんも初めて僕が出した、戦艦ですね。建造で出しました。あと、この月シリーズは結構1の1回してたらよく出ますね。で、ここも、ここ結構埋まってるね。そう。で、演習とかしてると、結構この千歳と千代田をレベル高い人見るんですよ。なんで育ててみようかなと思って、千代田の方はちょろっとレベル10ぐらいまで育てたんですけど、いや、いかんせん、火力ない、防御力もない岩で育てるのが大変で、ちょっと、今は様子見中です。で、図鑑に、全然埋まってないな。従順洋艦が、全然出てないですね。あれあれあれ、あ、出てる。あれ読み込みが遅かっただけか。従順洋艦結構出てるね。古高過去。そうだね。51だけ出てないだけで、他出てますね。ん？ここも、ちょっと読み込みが遅いんかな？いや、そんなことないか。え？どうなんだ？ 68 と69は埋まってる。ん？ああ、やっぱ、読み込みが遅いね。あ、出てきた。出てきた。今頃出てきた。重いな。64はまだかな？ってことは。おそらく64はまだだと思います。で、71から80は、全部あるね。結構重いなぁ。ここは、81から90は85だけいないのかな？かな？で、91から100はこんな感じかな。ちょっと重いんでね、実際にもしかしたらこの映ってないとこももしかしたら持ってるのもあるかもしれないですけど、まあ今持ってる艦結の状況はこんな感じですね。商法いいよね。小型航空母艦1番艦です。元々は潜水母艦だったんです。全裸前衛艦隊や主力じゃない小艦隊に空母を配属するならぜひ私を使ってね。運用によってはお役に立つはずです。この胸に巻いてるのと肌が保護色でほぼ全裸に見えるっていうね。私の心の目で全裸に見える。まあこんな感じですかね。図鑑はここはまあ全然埋まってないですね。まあじゃあ今回はこの辺にしておきたいと思います。お疲れ様でした。